いや本当にまさにその通りで、本当に国益を考えてこれからガンガンやっていかなくちゃいけないなというふうに思うんですが、でとにかく、まあ、今ずっとお話を伺っていて、やっぱりその国を愛するということはもちろん大事なんですが、さらにやっぱり忘れかけているのがその東方への愛、そのいわゆる同じ日本人としてに対するそのいわゆる愛というのは欠けている社会になってきているのかなと。でそれをもう一回その思い出さなくちゃいけないと、そういうふうに思いますね。それが一つの今までこの20年間あった問題の大きな原因ではないかなというふうに思います。で、さっきはちょっと軍事のことも触れていただいたんですけど、そのアメリカがじゃあその日米同盟をすぐ破棄するか、僕はしないと思うんですよ。だってあのアメリカは日本にその大量生産的にその占領してですね、で日本にこれだけアメリカ軍基地があるわけですよ。でそういうその陣地を築いてそれを簡単に手放すってことはないはずです。だからその辺のことをね、あんまりあの考えすぎない方が僕はいいだろうなと。むしろそのやっぱり経済的に、それからまあさっき言ったその防衛産業とかそういうものも含めて日本をまあ自分たちの影響力の中に入れようというふうにしているというのが一番の、まあ、本質的なところだろうというふうに思います。でね、あとさっきマスコミがみんなこう TPP 賛成 TPP 賛成って言うんですけど、あの僕まあ広報部長だったんでね、その記者なんかでこの話をよくしてたんですけど、僕記者に言ったんですよ。みんなに集めて、TPP になるとあんたたちもターゲットになるんだよと。つまりマスコミも買収の対象になったりするわけですよ。でさっきその楽屋でちょっと記者さんと話してたんですけど、例えばウォール・ストリート・ジャーナル、これ確か150万部ぐらいでしたね。それがね、それで、まあ、あの経営が成り立ってるんですけど、日本の新聞、それ例えばウォール・ストリート日本版みたいなものが例えば、どっかの新聞の販売所を使って日本で売るみたいになったら、すぐアメリカで発行されてる部数よりも多いあの部数のようで発行できるようになるわけですよ。そうするとそういう、ね、市場もアメリカは狙ってきてると考えた方がいいし、マスコミを最初に抑えた方が日本を操作しやすくなる、そういうことも非常に考えてるだろうと僕は思いますよ。でその時に今日本でその日本 の, そのメディアで働いている記者なんかみんな淘汰されているんだろうな。でそういうことを全く、ね、彼ら気づかないんですよ。でただ事実を事実というか言ったことをそのままあの載せてるだけの話で、ね、もう少し彼らね、もうそういうなんていうのかな、メンタリティが非常に低くなっちゃってるなというふうにまあ思いますね。であとまあ僕もこ の, その今日集会に、まあ、その参加するということでいろんな人に話を聞いたときに、やっぱりね、いや流れはなかなか厳しいよとまあよく言われてたんですよ。でさっき楽屋でもね、そんな話をちょっとそんなことが出てるなんて話をしてたんですけど、やっぱり結果最後どうなるかわからないけど、ここでね、抵抗するということをはっきり、ね、打ち出さなくちゃいけないんですよ。結果が悪い形になったとしても、ここで立ち上がって抵抗したということがこれから未来につながる。そのことを絶対に忘れちゃいけないなというふうに思います。